ごい壊れ方やな。お人形さんこれ首だけないんだけど。これも昭和28年元日。なるほど。めちゃくちゃ古いな。待って無理なんやけど進まれへん。怖い。待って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 。嘘やろ言った途端やん。今宵も月が綺麗やな。さあ出発や。どうもやかずです。今日はですね、埼玉県は超有名な心霊スポット、羽生田村、こちらに行ってまいりました。この羽生田村という名前、一度は耳にしたことあるんではないでしょうか。そうなんです。この羽生田村、人気ゲーム、サイレンのモデルとなった場所になるんですね。なのでこちらの場所、心霊系で有名な YouTuber さんは必ず訪れる場所となるんですね。もちろんなんですが、人気ゲームのモデルとなった場所って言われるぐらいなんで、結構いろんな心霊現象が起きる場所としてもともとやっぱり有名なんですが、普通の廃墟とか心霊スポットと違って、100年前からある村で廃村になったのが昭和30年頃と言われています。なので、廃墟となってからですね、もう60年、70年、平気で建ってる場所となるんですね。で、その一帯にですね、井戸があったり、神社があったり、全く手入れがされてない墓がもうゴロゴロあるんですよ。他にも、六地蔵って言って、ちっちゃな祠の中に6つの地蔵が並んでるんです。なので、通常の心霊スポットと違って、見どころが多いと言いますか、バリバリの肝試しスポットと言いますか。とにかく、もう不気味な場所となってるんですね。このオープニングがですね、撮影終わってから後撮りとなってるんですけども、いろんな羽生田村についての YouTube 見ました。みんな怖がってるんですよ。で、実際にそんな怖いんやと思って僕行ってみたんですが、これ撮れ高あるってなるぐらいもう全くだったんですね。前半は、ただ後半に差し掛かった時に、あることが起きたんです。もうそれから僕もめちゃくちゃ怖くなって、もちろんいつも通り一人タイムするんですが、途中で僕、半分泣いてます。それほど怖かったこの羽生田村、早速見ていただきましょう。どうぞ。怖かった。だらしめんホラーチャンネル。はい、今から一応上がっていくんですけども、某有名 YouTuber さんがほとんどがここは訪れると、そのぐらい結構不気味な場所になるみたいなので、山道にもなりますし、気をつけて上がっていこうかなと思います。では行きましょう。そんな遠くないはずだから。心霊どころじゃないめっちゃ険しい。とりあえずやっと入り口に入りましたんで行きたいと思います。行きましょう。しんどい。僕ずっとこういう廃墟の集落のことを廃村って連呼してたんですよ。コメント欄で廃村だよ、廃村受ける、廃村廃村廃村、伝わればいいから行くで。廃村撮ってます？こっち来てください。手ストップで揺れてますね。謎のバイブとりあえず謎のバイブが止まらないんで、何もなってないでしょ。めっちゃ速なってる、めっちゃ速なってる。怖っ怖っ。バイブ止まらへんわ。しかもブーンブーンからブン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 になってる。キャンプ場着いた。ここからですね。どっちにまっすぐ行くんやろ。奥に進むっていうのは分かってるんで。
い壊れ方やな。まあ、道こっちじゃなくて、まあ、一旦戻るんですけど、こっちがお墓か。しかもさ、ライトでしっかりちょっとここ照らしてほしいんやけど、草戸がもうかぶってしまって手入れされてないな。道こっちやわ。六地蔵やったっけ。あったわ。一応まあ6つ揃ってるな。これ一応なんか僕いつもやるんですけど、手だけ合わせて仕事できましたっていうことだけやっといてください、ゆうやくんも。下ってますけどね、こっち。でもコーン立ってますね。ああ、ほんまやな。上にも、あれ、なんかありますね。トイレやね。いや、お風呂か。あ、お風呂や。お風呂とトイレや。急にちょっとお墓並んでますね。この辺り見とってもお花とかも結構もう枯れてて手入れされてないな、ここも。でも一応なんかこの付近に、まあ、神社があるみたいで、この雰囲気からすると神社も手入れされてないでしょっていう感じなんですけど、てかこれ道先なくない？これで上がってますね。上がっていけるのかな。しかもこの辺あんま歩かん方がいいな。この石、怖っ。気づいてるこれ。何の石か分かってるこれ。これじゃないですか。それでこの下、そうそうっすよね。いうことでここもそうやし、結構ね蓋開いてるからね。相当放置されてるんやろな。だから気をつけて。そう、この下やな。さっきのだから赤コーン立ってたところらへんかな。この下やったら、危ないから行き止まりやわ。木倒れてるもんな。ないな。いや、さっきのお、あれこれも廃墟かな。これさっき撮ったやつですこれ。さっき上から通ったやつ。上から撮った？はい。あ、こう下っていってたの？こうさっきそっち行ったんですけど、こう来た。こんな状態になる？相当だから時間経って劣化でこれなってるわけやろ。もうこの一帯が全部こうなんや。違うっす。違うやつ。違うやろ。こことかも全部そうやん。うわ、やばない。俺も自分映してても全く前見えへんねやんか。ちょっとライトを押して。これ全部ここまでもう俺ぐちゃぐちゃの廃墟見たの初めてやな。向こう側見えてるもんな。この辺だからあれや、今のところが入り口で多分もうずーっとこう廃墟続いてるわ。この辺まではそうやな。その辺もそうだ。だって
ネットの情報やったら10個ぐらい家があるっつったな。はい。でこの辺りにもう約40人ぐらいの人が住んどったんやって書いてたな。書いてましあ、ここやな。上の感じ見たら、ここかな。なんかを測ろうとした人がおって、その建物がもうかなり焼けてるっていう。もうここまで崩れとったらもうどれがどれか分かれへんよな。なんか家どうなってんのこれ。ちょっとカメラさんこれ見て、めっちゃ下まであんねんけど、どういうこと？洞窟？これ一回ナイトモードを切ってみていいかなと思うので、そうしたですね。映るこれほら、めっちゃ下まであんだけど、なんか洞窟みたいになってない？めっちゃ深いですね。ね。今俺がこれ立ってるとこ、今抜けされたやんか。2階なんかな、こんな。これでなんか終わりか。戻ろうか。なんかわかるんちゃうか。これとかちょっと怖いんやけど、触りたくない。ちょっと怖いわ。これあれやろ、お人形さん、これ首だけないんやけど、怖いんやけど、いつなんだかわかる？書いてるわ。いや見えへんな。あ、14年の7月27日。これそうかな。14って書いてるけど、そうですね。14年って待って、どういうこと？昭和？昭和14年、平成14年ってもう最近やろ。ここなんか怖いです。怖い？怖いです。物音すんな。そうだ、これ昭和14年やな。中からめっちゃ物音すんな。これでも昭和28年元日。なるほど。めちゃくちゃ古いな。昭和14年とか昭和28年。とかやろ。そら崩れるわな。単純に何年前？ 70 年前とか80年前ってことやんな。なんで平成って30年まであったん31、32。やろ。30年から遡って90年前とかか、80年前とか、そうですね。昭和10年とかやったらそういうことやな。まあ戻る道こっちじゃないけど、さっきの道から戻ろうか。神社行かなくていいんですか？行くよ今から。ここだけはもうめちゃくちゃ綺麗からやっぱ手入れされてるな。僕がめっちゃ気になってるのが井戸なんですよ。それもね、
すごい状態で放置されてる井戸があるはずなんですよ。どこなんやろな。どこなんやけどな。ちょっと軽く今この時点で簡単にまとめるとですね、ここからずーっと今カメラさんが向けてる方向に、約10個ぐらいの家はありました。ほぼほぼ潰れても原型とどめてないんで、もうほぼ土に帰ってる家もあるんで、はっきりとした映像はないんですが、おそらく廃村と言われる場所はこの辺りなんですよ。で今入ったその神社ですね、神社自体は神聖になる場所というか、普通に気持ちのいい場所なんですよ。なのでゲームサイレン、ここがモデルとなってるんですけど、全然不気味っていうそれは正直あんまりないかなって僕は思います。強いて言うなら、さっきのはがきが置かれてやった家が唯一ちょっと中が見える家で、あそこだけはちょっと怖いなっていう雰囲気はあったんですけど、変な物音が立ってたりとかするので、それ以外は別に特にほんまにこんなん言うていいんか分かんないですけど、怖くないんですよね。結構有名な YouTuber さんとかここに来られてるんですが、僕はですけどね、あまり何も怖くないのかなって。怖い？さっきんとこはちょっと怖かったです。先のその廃墟はがきやったとこですよね、はい、音とかそういうのは聞こえたけど、全然もしかしたらあかん方かもしんないですけど、むしろすがすがしいというか、あくまでも僕たちはなんで、他の方のYouTuber とかネットの情報を見ると、もうちょっとねその廃墟の原型をとどめてたんですよ。なのでさらにやっぱり状態が悪くなったのかなって、数年前のその台風とか地震とかで崩れてるのかなっていうのもやっぱありますから、でも場所はおそらくここで間違いないかなとは思います。さっきの廃墟の前は確かに雰囲気あったな。待って嘘やろ、言った途端やん。聞こえた？いや、ごめん。ちょっと待って、トラウマなんやけど。俺いらんこと言うた、もしかして。待って、今の声めっちゃ俺トラウマなんやけど。怖い。怖っ。ちょっと静かにしといて。よし。大丈夫し。マジで何も怖くなかったのに、今のちょっとやばいんやけど。視野ね、今までね、そこって。すいません。そんなはずないか。すいません言うて人反応せえへんわな。はい。散々言っててごめんなさい。2人はこの足音でジャリジャリ言って多分聞こえてなかったけど、なんて言ってるかはっきり分からへんかったけど、大きい声でねーんみたいな、めちゃめちゃこっからこう。待って、この真上って分かちゃうん？さっき言ってた。だってそこお地蔵さんやろ。そこからこう上がっていてんな、ずっと。絶対に猫の声ではないわ。俺猫めちゃめちゃ好きやから。めっちゃ怖いんやけど。今のめちゃめちゃ怖かったんやけど。それでもいまだに今もここからもはっきり聞こえてんやけど、見られてる気とかもしないんですよ。これ何これ。あの瞬間は怖かったけど、また聞こえたわ。笑ってた。何も聞こえへんな。
動物おりそうな感じもないな。そもそもだって今の今まで動物の鳴き声なんか一回も聞こえてないですよね。比較的若いなんか女の人の声って感じだったな。みたいな。結構でかかった。今まで聞いた中で一番でかかったかもしれん。もうめっちゃビビったわ。戻るか。怖っ。さっきのね女の人の叫び声なかったらもう全然行くんですよ。ただもうさっきの映像僕ビビってるやつも撮れてるんでしょ。もう僕の顔見たら多分分かると思うんですけどガチなんですよ。バリビビってるんですよ。たださっきまで僕何もマジで感じなかったんですよ。それに対してちょっと怒ったんかな。行くしかないやつっすか。行った方がいいんでしょう。行きましょうか。ちょっと怖いな。さっきの女の人の怖いな。だらしめホラーチャンネル。はい、行きます。初のパターンですね。今まで僕が大丈夫やって思った場所は最後まで大丈夫なんですよね。ちょっと違和感を覚えた場所が、下の廃墟、はがきが並んでいた場所ですよね。そのはがきが並んでいた場所に関しては変な物音が結構聞こえたんで、ちょっとやっぱ怖かったんですよ。ただそこ以外の廃墟ですよね。こういった廃墟結構ずらーっと並んでるんですけど、それ以外はね全然怖さはなかったんですよ。でその奥にある神社に関しては手入れがもうすごいされてますんで、怖いどころかむしろもうすごいすがすがしい場所やったんですね。だから今回は特にほんまに大丈夫やろとは思ってたんですけど、もう最後の最後で、僕のびっくりした顔見てくれたら分かると思うんですけど、むっちゃ怖かったですね。もうはっきり女の人の声聞こえたんですよ。ちょっと待って、怖いな、今ここ無理やな。待って、無理なんやけど進まれへん。怖い。いや進むしかないか。もうほんまにちょっと無理でめっちゃ怖いねんけど。さっきのトラウマやなマジで。耳から離れへんな。廃墟の場所に来ましたね。なんか通常体が重たくなったりするじゃないですか。ちょっともうおねえ爆発してもうたかな。それがね、体がめちゃくちゃ軽いんですよ今。リュック下ろしたからかな。それはある、絶対ある。でこれが今うわやばい。ちょっと待って、やばい。あかん気がしてきた。今の何？廃墟ゾーンです。もう嫌やな。怖いな。こっちが終点で、ここですね。先ほどハガキがあった場所。確かにめっちゃ怖いんですよ。今日初めてカメラマンがこの場所無理ですって言ってめっちゃ後ろに引いてました。確かにね、ここめちゃくちゃ怖いんですよ。よう来た俺。ほんまによう来た。自分褒めます。バーリ怖いっす。後ろからすっごい視線感じるね今のはね。多少一人でね歩いてるっていうのもあるんで、その怖さがあります。待って、無理。ちょっと待って、怖い。待って、キモいの分かってるんですけど変な写真見つけました。めっちゃ怖い。何この写真。ちょっと待って、怖い。早くここから離れたい。おかしい。ピンクあって早く。何の写真これ。
早くこの場から離れたい。ちょっと待って、怖い怖い怖い。早くちゃんとピンとあって、後からゆっくり見るから。なんか怖い、目みたいなの映ってる。ちょっと離れていいですか。今のは無理、マジで怖い。なんか顔映ってるんですよ今の写真。しかも全体的になんかおかしくないですか。さっき発見せえへんかったのにあんな。ちょっとみんなもう一回一緒に戻ってこうかな。気になるな。さっきあんなんなかったやん。待って、道がない。待って、俺どこおるん今これ。焦んな焦んな。大丈夫や。ある。よし、ここやな。あかん、バリ怖い。焦んな焦んな。あかん、さっきの女の人の声や。もうあれマジでトラウマ。すいません、取り乱しました。写真はちょっとあかん、マジで怖い。もうリアリティがもうえぐい。ちょっとみんな読んでもう一回戻ります。あの写真やっぱ気になる。ちょっと待って、神社の紙みたいなやつ1個だけ揺れてる。で物音ついてきてる。ちょっと戻りましょう。すっごい怖いんで一旦ちょっとみんなのとこ戻ります。お墓の方は無理です。怖いです。ダメです。ディエゴです。すっごい怖いんで一旦ちょっとみんなのとこ戻ります。お墓の方は無理です。怖いです。ダメです。ディエゴです。だらしめんホラーチャンネル。めっちゃ怖かった。ほんまに怖い。みんなもう一回だけな、一緒に来てほしいね。もうえぐい写真見つけてもでさ、もうそれがえぐいんかどうかも分からん。もうテンパりすぎてとりあえずもうピンと合えへんかってんけど、写せるだけ写してんけど、裏向ける根性なかったよ。もうなんかな、気持ち悪い写真見つけたん。廃墟行くまでの途中にある。あ、もちろん廃墟の前やけど奥まで行く途中にある。これ見て、まずこんなところに写真あるの気づけへんかったでしょ。ちょっと見るわ。でも顔みたいですね。え、顔みたいですね。顔みたいに見えるよな。これ単純なあれか、なんか水で溶けてやんな。変な写真かと思ったらバリ焦ったんや。これ見ただけで俺泣きそうになるってなんか情けないな。これ他にも写真あんのかな。もう一回だけ廃墟見ていい？中そこ。これだけはすごい気になるけどな。首がないお人形さん。ピンと合えへんすか。ちょっと触りたくないけど。ちょっと待って。これあかんやつや。中わらや。ちょっと優也の後ろに人見えたんや。すぐ近くですか？影？これ人形の中見る？わら見ます？首ないやろ。わら。これちょっと俺も明日お祓い行くわ。はい。さあと思ったら中わらなんですよこれ。ちょっと待って、ここも首のない人形あるわ。ここも首のない人形あるんですよ。ここ首です。これ手ですね。やっぱなんか一個なんか起きたらあれやわ。もうほんまに恐怖心に駆られるわ。今絶対笑ったでしょ。いや、笑ってないです。めちゃめちゃ男の人の声やったわ今の。ぶっちゃけほんまに初めも全くやっぱ怖くなかったんですよ。いろんな YouTuber さんがここに来てゲームのサイレンですかのモデルとなった集落、廃村じゃなくて廃村
があるっていうことで、正直あんまり怖くないので怖さ演じてるんじゃないかなって思ったんですよ。ただやっぱ後半になってもういきなりなんかあんなはっきり女の人の声が聞こえて、さっき見つかれへんかった写真が出てきたりとか、今めっちゃ僕もう冷静なと落ち着いてますけど、もう尋常じゃないぐらい僕一人タイプの時ビビってたでしょ。マジで怖かったんですよ。このパターンちょっと初でね、めっちゃ疲れましたね。でも僕たちは今からめちゃくちゃ急な山道を降りていきます。なので気持ちをしっかり切り替えて無事に車まで行きましょう。行きましょう。だらしめホラーチャンネル。はい、いかがでしたでしょうか。ゲームサイレンのモデルとなった場所、羽生田村。比較的やっぱ怪奇現象も多かったですし、一番僕が悔しかったのが途中ですね。今また映像を流すんですけど。待って嘘やろ、言った途端やん。この部分です。僕めちゃくちゃ驚いてるじゃないですか。ここで音声が入ってないのが僕本当にね悔しいんですよ。マジでって後から映像を見直した時にびっくりしました。っていうぐらいめっちゃ大きい声で女性の悲鳴が聞こえたんですよ。もうそれがですね、もう僕の頭の中にもうずーっと残ってて、もう何するのも怖いんですよ。なんか途中で僕写真がね落ちてて怖いとか言って判別を書いてたじゃないですか。もう何が怖いねんっていう話じゃないですか。後々見返すと。でもね、その女性の叫び声がもうずーっと脳内でぐるぐるですね、もう本当もう回り続けて、もうめちゃくちゃ怖いんですよ。今までいろんな YouTuber さんが来られて、ここはもうちょっと違うと。今まで行った心霊スポットに比べて全然レベルが高い場所って言われる理由が、なんとなく僕にも分かったかなと。全国が始まってからね、またこの同じようにここには来るんじゃないかなと思うので、その時はですね、一通り一人で回れるぐらいのちょっと度胸をつけてですね、再度リベンジしたいなと思います。はい、毎度告知させていただいてるんですけども、3月から全国の心霊スポットを本格的に回ることが決定しました。その全国を回る際にですね、いつも通りの撮影はもちろんなんですが、現地での車中泊、もしくはテント泊っていうのを取り入れていこうかなと思ってます。なので、いつも以上にですね、見応えのある動画作れるのではないかなと思います。沖縄からずーっとこの北に向かって上がっていくんですけども、その僕の現在地っていうのをですね、インスタグラムのストーリーにて随時更新していきます。なので自分の都道府県が回ってきた時はですね、詳しいぞっていう我こそはっていう方は、ぜひ、インスタグラムの DM の方から、情報の方を教えていただけたらなと思います。インスタグラムの情報は概要欄に載せてます。もしくは、インスタグラムの検索窓でヤーカズで検索です。ぜひ、たくさんの情報をお待ちしております。で、補足なんですけども、沖縄から3月スタートするんですが、例えば北海道のどこどこ来てくださいっていうもうすごいたくさんいっぱい DM すでにいただいてます。ただ、もう DM がですね、もう1日も500件を超えるほどたくさん来てますので、今送っていただいても埋もれちゃうっていうのが正直なところで、それを防止するためにですね、その DM の方で、今はどこどこにいるっていう現在地ですね、その情報を僕は随時更新していきますので、その都道府県にいる場所の情報をいただけたらすごいありがたいなと思います。はい、今回もですね、最後まで見ていただいてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。バイバイ。